こんにちは、粟田洋介です。今日のビデオは簡単なグラデーションテクニックなんですけど、昨日のライブペインティングのビデオを使ってちょっと説明したいと思います。グラデーションをつける前にバックグラウンドをバーッと塗っていきます。今日は黄色のバックグラウンドで、私が今日着てた T シャツの色と同じなんですけど、それが理由ではありません。グラデーションを作るときは、例えば黒と白の絵の具を使ったときには、これが絵の具の量だとしたら、いっぱい絵の具を使って、で、ちょっと絵の具を使う。黒い絵の具の量がこちらですね。白い絵の具の量がこちらで、こんな感じの濃い部分がこの黒い部分で、で、だんだんこの比率が変わってくると、グレーもだんだん薄くなってきて、で、だんだん白になってきます。この比率は間違えてるんですけど、その辺の上げ足を取るのはやめてください。で、このペーパープレートはパレットなんですけど、次は白をちょっと塗っていきます。そしてこれから赤と白のグラデーションをつけていくんですけど、下準備に水で絵の具をちょっと柔らかくします。こんな感じでパレットナイフを使ってこうやって絵の具を溶いていきます。で、ちょうどいい硬さになるまで混ぜます。で、次にこの白と赤を混ぜてグラデーションを作るんですけど、赤を塗る段階でこの白が乾いてない状態であることが好ましいですね。で、こんな感じで外で描いてるんですけど、今日はもう天気が良くて気持ちよかったです。次は赤を塗っていきます。で、またこれを水を足して水で溶いて柔らかくするんですけど、あまり水を入れすぎてしまうと乾いてない白に塗るときに赤をギュッとね、強く塗ることができないので、まあそんなに水浸しにはしていません。でもちょっとこの部分、半分ぐらいちょっと水浸しの部分を作っておきます。で、この赤い線ですね、まずは強いはっきりとした赤で塗っていきたいので、水っぽい絵の具じゃなくて、しっかりとしたあの濃い絵の具で赤を塗っていきます。では10倍速でバーッと塗って、塗り終わったら今度は絵の具のついてない筆で乾いてない赤と乾いてない白をちょっと混ぜていくんですね。キャンバスの上で絵の具を混ぜるといった感じですね。で、今ちょっと水を筆につけて赤い部分をちょっと伸ばしています。白い絵の具がちょっと乾いちゃってきてるんですよね。というか乾いちゃったんですね。だから水でルーってやると乾いてない赤がスーッと伸びていきます。でね、ちょっと白い絵の具をちょっと足したりして、そこでまた混ぜたりもしています。で、今やってるのは筆に白い絵の具を、乾いてない絵の具をつけて、キャンバスについた赤い乾いてない絵の具をキャンバスの上でその白と赤を混ぜてるっていう感じですね。要するにグラデーションは2色の乾いてない絵の具をキャンバスの上でその赤と白ですね、今使ってるの赤と白がの中間の部分を混ぜて、そこにグラデーションをつけるという作業ですね。で、大雑把なグラデーション、雑な仕上がりもできるし、丁寧にグラデーションをつけたかったら、丁寧にこの色が合わさった部分を混ぜる、丁寧に混ぜると丁寧なグラデーションができて、雑にやると大雑把なグラデーションができます。で、雑にやるいいところは、なんか人間味っていうか、そのガサツな良さが出るし、丁寧にやると、丁寧なのも、まあ、人間らしいかもしれないですけど、その丁寧な良さが出るということで、それはもう筆加減でやっていくということですね。で、この2色の色を混ぜるときに、まあどうやってもいいんですけど、筆を左右にジャカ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 ってやってるのが分かるでしょうか、今。これで混ぜるという感じで。で、混ぜたところを丁寧に綺麗にしていくみたいな、そんな感じですね。で、今濃いめの白い絵の具をまた塗って、で、赤と白の混ざる部分を
広げています。グラデーションになっている部分の幅を広げて、でこの作業を繰り返したら、その後はねスーッとこの上から混ぞるようにグラデーションの部分を滑らかにしていきます。こうして斜めにこうやって滑らかにしたり、スーッと上からこすったりしてもできますし、要するにスムーズになればいいので、いろんな方法でやっています。で今度これは赤い部分、濃い部分をちょっと塗り直して直して手を入れています。今度は一色の絵の具を水で伸ばして薄めて、それでグラデーションを作っていきます。この黒ですね、黒を伸ばすんですけど、まずは最初濃い黒を塗っていきます。でここからですね、薄い水で溶いた黒をこうやって塗って、その水とそのまだ乾いてない濃く塗った部分の絵の具とちょっと混ぜてグラデーションを今つけています。でこうやって筆でなぞって行き来させていくと、だんだんスムーズなグラデーションになっていきます。それでちょっといびつな部分は色をこうやってちょっと足して補修することができます。でさっき赤と白でやってた時は両方とも絵の具が濡れてる状態、乾いてない状態で、その絵の具と絵の具を混ぜるっていう感じだったんですけど、これはですね、水状態の水を絵の具で伸ばして薄い部分と濃い部分を作るという作業になります。でグラデーションっぽくなるまでこうやって同じことを繰り返していきます。でご覧の通りグラデーションを作るっていうのは結構簡単な作業ですね。ちょうどここまで書いてたら別の注文が入ってしまって、ちょっと中断することになりました。ありがたいことです。でいただいた注文作品が終わったので、またこちらのペインティングを再開しています。今度はこの猫にも白と黒のグラデーションをつけていきます。この白い絵の具、耳の部分は乾いていたんですけど、ちょっとこの顔の真ん中のこの部分ですねが白乾いてなくて、黒とグレーがこうやって混ざっています。でこのグラデーションを作れる時に、絵の具、濡れた絵の具同士を混ぜてグラデーションをつける時は、白と黒だったら白と黒が混ざるとグレーらしいグレーになるんですね。それに対して黒に水を足して乾いた白の上で水で薄めたグラデーションをつけるとですね、グレーの感じが白と黒を絵の具で混ぜたグレーの感じと違う感じになります。それでイメージも変わってくるので、どんな絵が描きたい、どんな風に作品を表現したいということによって、その使うグラデーションのテクニックを変えてみると、その色で印象が変わるので、そういう使い分けもできるんじゃないかと、グラデーションのビデオを作ろうと思いながらこういう風に絵を描いてたので、なんかそういうことを理屈で、そういうことにちょっと気づきました。今度は足みたいな細い部分のグラデーションをつけるとこうやっていきます。細かい部分っていうのは広い部分に比べて簡単です。というわけで、あっという間にできてしまいました。今度は目のところですね、赤と白のグラデーションです。要領はさっきと同じです。グラデーションなんて何通りものやり方で作ることができますので、その時に応じた違うやり方をやっていただいて思います。やり方が間違えてるとか正しいとか、私はそういうのどうでもいいと思っていて、今日は私のやり方を見て、まあ、ヒントにしていただいて、あとは自分のやりやすいやり方で変えていくっていうのもいいと思います。要するにどうやったってグラデーションができればいいわけなんですよね。でもうグラデーションはもう終わりで、今度はベトッとした絵を描くんですけど、さて私は今何を描いているでしょう。多分これはネズミですね。多分皆さん見てて飽きたと思うんで飛ばします。さて作品も後半にかかってきて、筆を使うのをやめて指で絵を描いています。この絵は赤、
黒、黄色、白の4色、それでこれからね、オレンジを使います。で、5色のシンプルな絵がそろそろ完成します。赤、黄色、黒でジャーマンカラーですね。さて、サインをして完成です。この絵はたくさんのネズミというタイトルをつけました。昨日はグラデーションを使おうと思ってちょっと1枚描いてみました。途中で入ったご注文なんですけど、こんな感じに仕上がりました。これね、魚の絵なんですけど、猫を2匹をつなげて魚の形になってるんですけど、どうやら魚ってわかんないみたいですけど、まあいいやってとこですね。それからこの犬みたいなのは東洋の龍を昨日描かせていただいたんですけど、こんな感じに仕上がりました。これはこれはパーカーですね。というわけで、私の個展8月12日今週の水曜日まで行われておりますので、ぜひ来れる方は遊びに来てください。私は昨日会場に到着するのが1時近くになってしまって、ちょっと会えなかった方すみませんでした。で、今日もライブペインティング、それからご注文でペインティングとかしますので、今日もお待ちしております。個展の情報は下の概要欄に書いておきますので、ぜひそちらを参考にしてください。というわけで、最後までご覧いただきありがとうございました。また次回お目にかかりましょう。さようなら。